楽しいやっててもらって大丈夫よ。キックみたいな。そう。こうやって。こういうふうにとちょっと音がするから、こっちの方がいい。はい。もう。はい。次にこうやって手と手で連続。誰が撮った写真？誰？そこ。最後もうちょいゆっくりなんだよね。もうちょいだ。もうちょいゆっくり、種がいるんだよね最後。俺より。